チャイコフスキー三大バレエの一つ、眠れる森の美女のワルツ、ガーランドワルツとも呼ばれるね。滑らかで美しいメロディーラインに妖精たちが軽やかに舞い踊る夢の楽園へようこそ。さて、そろそろだ。嘘だろ、やっぱりいつもの音が、俺の音が出せねえ。くそ、どうして、どうしてなんだよ。なんでいつも通りに弾けなかったんだ。あんなの俺の音じゃねえ。アンサンブル全体での仕上がりは悪くないけど、キサラギ先輩、さっきの演奏。悪い、調子が出なかったんだ。何かって、さあ今の君を壊しましょう。新たな一歩を踏み出すために、君の未来に幸多からんこと。ゆうべの理事長の言葉、どこまでが現実にあったことなのかわからないような出来事、悪い夢を見たのだと、そう思おうとしていたけど。如月先輩、何か心当たりが。いや、なんでもない。本当にちょっと調子が出なかっただけだ。次こそは。やれやれ、どうやら先を越されてしまったみたいだな。しかも随分乱暴に。あいつ隙だらけだったからな。もっと早く動けばよかった。演奏会の直前ってのが不運だったね。失った直後はなくしたものを大きく感じるものさ。いずれ喪失した自分になれると。まずい、向こうのことばかり気にしてる場合じゃない。もう一曲弾くんだった。ほら、出番だ、急がないと。せっかくこれだけ観客が入ってるんだ、少しは足しにするか。